はいどうもブラッドです。まずはこちら、昨日の動画でアーシュラは1年150万ドルプラス出来高の契約でタイガースに移籍してしまったって話したんですけど、その出来高が明らかになったので紹介させていただきます。それが打席数で500から30刻み、500、530、560、590、620をそれぞれクリアするごとに10万ドルと。なので最大では1年200万ドルの契約になるっていうことですね。620打席っていうと、レギュラーでフルシーズン戦えば、まあそのぐらいはいくかなっていう数字ですね。やっぱり安いってば。出来高込みで1年200万ドル。レイズに行ったアーメッド・ロサリオと全く一緒。この出来高10倍でもいいと思う。そうすれば全てクリアして1年650万ドルの契約。十分。それぐらい十分上げてよい。まあ昨日コメントでも結構いただいたんですけれども、出場機会を求めたんですかね。まあアーシェラ昨年大きな怪我しましたし、打つ方に関してもパワーがなかなか発揮されなかったのがもしかしたらマイナスに働いて、このオフのオファーは思っていたよりもかなり厳しい額の提示ばかりだったかもしれませんね。なのでアーシェラ側の作戦としては、このオフたとえ大きな契約じゃないとしても出場機会を与えられるところに行って、そこでちゃんと結果を出して来年のオフに大きめの契約を狙うということにしたかもしれません。まあでも言ってもタイガース以外の球団が提示した額もそんなに大きくなかったでしょうね。例えば1年500万ドルでユーティリティだったらそっち行くと思います。これで仮にアーシェラがまだ29、30歳とかだったら、さっき言ったみたいに1年レギュラーとして活躍して大きな契約目指すぞっていうのはわかるんですけど、まあもう32歳なんでね、多分大きい契約あったら普通に出場機会とか関係なくそっち行ったんだと思ってます。まあとにかくこの市場の内野手の安さ、これ結構厳しいなーっていう話です。だからマット・チャップマンもうどうなるんだろう。もうサード必要としてるチームも借りられますからね。っていうか基本的にもうどこもサードいます。一番欲しがってるのが、まあ噂出ましたけどマリナーズかもしれませんね。だから理屈で言うと、もうマリナーズが格安でチャップマンと契約するっていうのありそうですけど、まあボラスなんでね、ほんとこのままの状態がどこまで続くか。まだ FA の選手からしたらもうそろそろチーム決めたいなって思うと思うんですけどね。もうボラス5はじめ、まだ他にもいっぱいいますから、決まってない選手。早く各チームの戦力が固まって、なんかいろいろ予想とかしたいなと僕的には思ってるんで、エンゼルスもそうですし、早くどの選手も決まってくれたらいいなと思います。続いてはザック・プリーサックについてです。プリーサックはデビューから2シーズンは非常にいい投球してたんですが、ここ3シーズンはなかなか思うような結果が出ていません。そんなプリーサック、新天地エンゼルスで復活をかけるため、オフにドライブラインへ通っていたそうです。そして球種にも手を加えまして、フォーシームをツーシームに、またスライダーをスイーパー気味に変えたと話しています。そしてプリーサックはインタビューで、大事なのは自信を持ち続け、自分の能力が優れていることを知り、無理をしないことです。私がかつてリーグで支配的な投手であったことから遠く離れているわけではありませんと、野球はメンタルが非常に大事であるということをコメントしています。プリーサックは僕的にはこの春非常に注目している選手の一人です。彼は開幕ロースターに入るか否か今ね当落線上にいる選手なので、このスプリングトレーニングは当然調整とかじゃなくて、もう完全にもうガチで結果を狙いに行くでしょう。そこでどんな成績を残せるか。活躍したら先発ローテーションに入る可能性もありますし、そこまでいかなかったらブルペン待機。で、結果が出なかったらマイナースタートと。なので、プリーサックの結果っていうのはこの春注目してます。あとこれはおいおいの話なんですけど、もし仮にプリーサックが今年活躍したら、その先もう2年保有できるんですよね。今期年俸が100万ドルなので、もう大バーゲンになる可能性を秘めてる。そういう意味でも今シーズン、ほんとプリーサックね、応援してますし、頑張ってほしいです。
続いてキャンプ情報ですけれども、いよいよ明日からエンゼルスはオープン戦が始まります。初戦はドジャース戦ですね。ワシントン監督は先発ビクター・メデロスで2イニング投げて、その次はデイビス・ダニエルが投げるということを明かしてます。あと野手のレギュラー陣は全員起用っていうことも今日明言しました。これ非常に楽しみです。いきなりみんな見れるんだと。たった1打席だとしてもめちゃくちゃ嬉しい。この春は結果なんかいらないんで、みんなが無事にスプリングトレーニング終えられることをただただ願うのみですね。で、今結果なんてどうでもいいって言ったんですけど、エンゼルス結果出してます。左が2022年の結果ですが、11勝6敗でカクタスリーグ制覇。そして右の23年も18勝11敗、勝ち星はロイヤルズよりも少ないですけれども、勝率で上回ってまた制覇と2連覇してます。いいことなんだけど全然嬉しくない。ちょっと複雑な気持ちですね。これでレギュラーシーズンもうまくいけばいいんですけど、実際はそうはなってないんで、もうやっぱ勝ち負けどうでもよく、なるべくその個人のプレーの内容にフォーカスしてスプリングトレーニング見届けていきたいなと。そしてなるべく動画でもお伝えしていければなと思います。あとスプリングトレーニング、こんなデータも見つけました。オープン戦の試合がどれだけテレビで中継するかっていうデータなんですけど、エンゼルスがトップで32試合、もうこれほぼ全部です。中継しないのが3試合ぐらいですかね。一番低いレッズがたったの10試合なんで、そう比べるとエンゼルスどうしちゃったのか。まあ人気球団っていうことでいいですよね。これやっぱ2連覇してるんで、みんなエンゼルス強いっていう需要があったからこうなったんだと思います。これは僕にとっても嬉しいです。テレビ中継があるってことは、まあ僕が契約してる MLB.TV でも見れるっていうことなので、もうほぼ毎試合、早起き大変ですけど見て、で皆さんに情報をお伝えできると思うんで、もうこれは僕としては非常に嬉しいですね。いや MLB よくわかってます。今シーズン注目すべきはエンゼルス、あのドジャースよりも10試合も多いですからね。今年のエンゼルスがどんなもんか世に知らしめてやりましょう。続いてワシントン監督がドリューリーについて話しています。今までとは違うドリューリーを見ることができるだろうと。これセカンドの守備のこと話してるんですが、もう早速その守備力向上に手応えを感じてるっていうことでしょうね。ちなみにドリューリーは今練習ではセカンドしかやってないんですけれども、オープン戦ではファーストとサードでもプレーする機会があるだろうと話しています。昨年のドリューリーのセカンドの守備成績は DRS がマイナス1、OAA がプラス5でした。ドリューリーは守備が好きで自信を持っているって昨年から話してましたし、今年はより守備で貢献できそうなドリューリー楽しみです。はい、ということで今回の動画は以上といたします。ご視聴誠にありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。レッツゴー!エンジョー!さよなら!バイバイ!